皆さんこんにちは。新人アニメーター寮寮生のりょうこです。今回の動画はアニメーター志望の高校生がアニメーターに聞いてみたシリーズの第3弾、アニメ会社の研修ってどんな感じの友編です。第3弾ではアニメーター寮の寮生一人一人にフォーカスして、より深くアニメ会社の研修について掘り下げています。前回のゆりさんに続いて、今回は新人アニメーターのともさんにインタビューします。アニメーター志望の方が気になっていることをどんどん聞いていきますので、ぜひ最後までご覧ください。今回は聞いてみたシリーズの過去の動画でも質問に答えてくださっている新人アニメーター寮寮生のともさんにアニメ会社の研修についてのお話を聞いていこうと思います。ともさんは第11回新人アニメーター大賞で佳作を受賞された方で、今年2022年の4月からアニメーターとして働かれています。新人アニメーター大賞の佳作受賞者の実力は、その年アニメ制作会社に応募してきた新人の中で上位 30% 以内に入る実力がある人をイメージしていただけると分かりやすいかもしれません。これからアニメーターを目指す人にとっては、年齢が近くかつ絵が上手い人の話が聞けるということになると思います。ともさん、今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。インタビュアーは引き続き未来さんにお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。司会は私、りょうこが務めます。皆さん、よろしくお願いします。では早速インタビューしていきましょう。ゆりさんにもお話を伺ったのですが、いろんな方にお話を伺って、会社によって違う部分や変わらない部分などを知ることができたらと思っています。ゆりさんに聞いたことと同じ質問をする場合もあるかもしれませんが、ともさんの会社の様子や体験を聞かせていただけたらありがたいです。わかりました。会社に入ってみないとわからないことって実はたくさんあると思いますので、遠慮なく何でも聞いてくださいね。ありがとうございます。では早速質問させてください。アニメーターの研修ではどんなことをするんですか？私の会社の場合、研修期間は主に練習用原画の中割りをします。私は本番の仕事ではデジタル作画になると思いますが、研修は紙と鉛筆での作業でした。先輩のアニメーターさんにはアナログで作業している方もいらっしゃるので、デジタルで作業するのかアナログで作業するのかは最終的には個人的な相性や好みで分かれるようですね。練習用原画の内容は簡単な図形の平行移動から始まって、次第に振り向きや走り、歩きなど複雑な形や動きの練習に進んでいきます。その時にタイムシートの書き方や動画の作業に必要な知識、例えばタイムシートに書いてある指示書きの読み方、鉛筆と色鉛筆の使い分けの仕方なども一緒に教えていただきました。中割りとは、原画と次の原画の線の間を取って滑らかに動くように見える動画を描く作業のことです。またタイムシートとは、そのカットでどんな動きを描いてほしいのか、1フレーム単位の指示書きがされた動画作業用の指示書のようなものです。鉛筆での作業なんですね。やっぱり綺麗な線を引く感覚をつかむには、補正が効かないアナログでの練習が効果的ということなんでしょうか？練習用の原画が用意されているというのはありがたいですね。デジタルはデジタルで特有の癖とか滑りがあるので、
それはそれでまた練習が必要にはなってきますが、おっしゃる通り、綺麗で正確な線を引くという基礎的な力をつけるのにはアナログでやった方がごまかしが効かないと思います。作業用の鉛筆や消しゴム、作画用紙も会社で準備されていて、タップだけ持参する必要がありました。タップとは、作画用紙をずれないように重ねるために使う道具で、アナログで作画する際に使います。アニメ制作に使う作画用紙にはタップで固定するための穴が開いていて、下に原画や動画を置いて上から用紙を重ねてタップで固定することで、ぴったりと重ねて書くことができます。デジタルのツールは修正が簡単だったり、データのやり取りがしやすかったりと何かと便利ですが、結局アナログでの基礎的な作画力がないと使いこなせないので、会社によっては研修中はアナログでということもあるみたいですね。研修は動画検査の方が担当してくださっています。指示されたところまで終わったら動画検査さんのところに持って行って、修正やアドバイスをいただいてということを繰り返します。動画検査さんは動画のチェックを担当するアニメーターさんです。会社によっては動画監督さんと呼ばれる場合もあります。研修の担当を動画監督さんや動画検査さんといった動画のチェックを担当するアニメーターさんがしてくださるという点は、ゆりさんの会社と同じですね。動画が専門のベテランアニメーターさんに研修を見ていただけると安心ですね。そういえばゆりさんもおっしゃってましたが、最初からタイムシートの書き方も教わるのが意外です。タイムシートは原画マンが作るものなんですよね。そうですね。タイムシートの書き方といっても、原画マンが一からタイムシートを書く方法を全て教わるというわけではなくて、書かれた指示を読み取って動画番号を正しく書く方法を習うという感じです。動画番号、動画ナンバーというのは、原画マンの方が作ってくれたタイムシートを見て、どのフレームに何枚目の動画を書けばいいのかを分かりやすくするために書く動画の通し番号のことです。ほとんどの場合、この番号が書かれていない状態で動画マンに作業が回ってくるので、動画マンはタイムシートの指示を正しく読み取って、動画番号を記入してから動画作業に入ることになります。タイムシートに書き込む動画番号は自分が正確に理解するためでもありますし、動画作業は複数人で分担することもあるので、他の人が見ても分かるようにしなければいけません。どの動画番号が原画に当たるのか、繰り返すのか、どこで終わるのかなど、原画さんから受け取ったタイムシートの指示書きから正しく読み取って、後の作業をする方に正確に伝えるために、この作業を序盤で教えていただきました。なるほど。タイムシートは原画マンが作るものというイメージがあったのですが、動画マンにも動画番号を書き込むという作業があるんですね。最初の研修でタイムシートについて教わるというのも納得です。研修を受ける部屋やフロアには他の方もいらっしゃいますか？同じフロアには同期の新人と先輩方が何人かいます。先輩方に混じって空いてるデスクで練習している感じです。先輩方の作業はタイミングを見てお願いすると見せてもらえることもあります。仕事中なのであまり頻繁に声をかけるわけにはいきませんが、時々見せていただくと、やっぱり作業のスピードも正確さも違って、改めて尊敬してしまいますね。新人同士でも動きの相談をしたりするときに絵を見せ合ったりすることがありますよ。先輩アニメーターさんがお仕事しているところを実際に見れるのはすごく勉強になりそうですね。研修はどれくらいの期間続くんですか？私の会社では入社前の 2,3 月頃に数回事前研修のようなものがありました。入社後の研修は4月からだいたい3ヶ月くらいの間続きます。入社前は正確には社員ではないので
お給料は出ませんが、入社後の研修中はちゃんと固定給が支払われています。さすがに実際のお仕事を始めるまでは少しだけ少なめではありますが、少ないと感じるほどではありません。会社の都合上具体的な数字は言えないんですが、贅沢や無駄遣いをしなければ普通に生活できるくらいですね。やっぱり3ヶ月くらいは研修期間なんですね。固定給をいただきながらしっかり時間をかけて研修を受けられるのは安心ですね。ありがとうございます。研修についてだいぶイメージがつかめてきました。今度はトモさん自身の感想についても聞いていきたいです。入社後に悩んだことや不安なことはありましたか？そういう気持ちがあった場合どうやって乗り越えましたか？コロナ禍での入社になってしまい、同期や先輩方としっかり顔合わせする機会がなかったことですね。もう入社して2ヶ月半くらい経つんですが、実は未だにちゃんとした自己紹介などができていないです。これから同じ職場で働いていく人たちのことをよく知らないので、自分の職場という感じがしないというか、部外者的な感覚が未だにあります。とはいえ、これは時間をかけて解決していくしかないので、黙っていても仕方ないですし、できるだけ折を見て挨拶をしたり声をかけたりするように心がけてます。じっとしているよりは気が楽になりますね。やっぱり技術的な部分以上に新しい環境でのコミュニケーションには悩みますよね。特にアニメーターって絵を描くという作業自体は一人でするものだから、機会がないと人と話すタイミングがどんどん減っていっちゃいそうです。オンラインでの研修から会社での研修に戻りつつあるというお話を前回のゆりさんのインタビュー動画の中でもしましたが、顔合わせや歓迎会のような機会は未だに自粛している会社は多いのかもしれませんね。アニメーターはずっと社員として働いていれば関係ないかもしれませんが、個人事業主扱いだったりフリーランスになったりすると自分から仕事を取りに行かないといけない場面もあります。また会社を変わったりフリーになったりしても、以前いた職場の人が仕事を紹介してくれたり、好きな作品の傾向を覚えていてくれて仕事を振ってくれたりということも結構あります。作業は一人で黙々とやるものですが、アニメーターという職業自体は人とのつながりやコミュニケーションが思った以上に重要になる仕事です。どんどん話しかけて縁を作っていくということは心がけておいて損はないと思います。好きな作品や会社のお仕事に関わるきっかけにもなるかもしれないんですね。そう考えると勇気を出していろんな人に話しかけることが後々いいご縁につながるかもしれないですね。もちろん心地よくお仕事するためにも積極的なコミュニケーションって大事ですしね。研修では本当に基礎の基礎から段階を踏んで教えていただいていて、技術的な部分では丁寧な研修に助けられている部分も多いです。美大の油画科出身で専門学校生と比べると最初の専門知識などは劣っている部分もあったと思いますが、ついていけなくて焦るということもなかったです。ただちょっと後悔していることがあるとしたら、滑らかでつなぎ目のわからない綺麗な線を描く練習を入社前にもう少しやっておけばよかったということですね。線がブレたり均等でないと絵のニュアンスや形が変わったり、着彩の時に細々と修正を入れる必要が出てしまいます。綺麗な線が引けるということは自分の思った場所に思った通りに鉛筆を滑らせることができるということです。一見簡単そうですが、私はまだ思い通りに線が引けません。具体的な練習方法で言うと、フリーハンドで正円を描いたり均等な幅で直線を引いたりという練習は地味ではありますが、入社前にやっておくといいと思います。それは先に知れてラッキーでした。ゆりさんやともさんのお話を聞いていると、ちゃんと研修していただける会社なら
あまり不安がらなくても大丈夫そうなのかなとも思えてきましたけど、やっぱり入社前からできる練習があるならやっておきたいですし。では逆に、入社して嬉しかったことや新しい発見はありましたか？嬉しいことは単純に毎日たくさん絵が描けることです。とにかく絵が好きなので、ひたすら絵を描けるのがただただ楽しいです。描けば描くほど自分の至らなさを痛感して苦しくなることもありますが、その分うまくいった時の達成感はひとしおです。上達を実感できますし、これからどんどん上手くなるぞとやる気が湧いてきます。この先研修が終わって仕事を続けて何ヶ月何年と描き続けた時、未来の自分がどれだけ描けるようになるのかが楽しみです。ともさんの話を聞いていると、本当に絵が好きで楽しいというのが伝わってきます。まさに天職という感じですね。悩んだり迷ったり、本当に絵を描き続ける仕事ができるのかな、自分に向いてるのかなと考えたりしている期間は、ずっと楽しいというわけにはさすがにいかないですよね。目標ややりたいことが見えてきて、それに向かって走り出すところまで来たら、未来さんももしかしたら今より絵を描くことが楽しくなるかもしれませんよ。確かに今は進路や就職、これからの目標について悩んだりする時間の方が多いかもしれません。どんな仕事がしたいのか、どんな絵が描きたいのか、じっくり考えながら皆さんに教えてもらった練習方法を試したりして頑張ってみます。アニメ会社の研修ってどんな感じ？ともさんのお話をまとめると、ともさんの会社の研修の様子は、主に練習用原画の中割りをする、作画は紙と鉛筆でのアナログ作業、担当は動画検査さん、タイムシートの書き方についても学ぶ、同じフロアには同期の新人や先輩がいる、先輩の仕事の様子を見れることもある。入社前の2月3月に事前研修があった。入社後の研修は4月から3ヶ月くらいの予定。事前研修は無給、4月からは少なめだが生活に困らない程度のお給料が出る。研修中の不安や後悔、顔合わせの機会がなく一緒に働く人たちのことをよく知らないままなこと、滑らかでつなぎ目のわからない綺麗な線を描くためにフリーハンドで正円を描いたり、均等な幅で直線を引いたりする練習は入社前からやっておいた方が良い。研修中嬉しいことは、毎日たくさん絵が描けること、未来の自分がどれくらい上手くなるか今から楽しみ、といった内容でした。研修期間が3ヶ月くらいで生活に困らない程度のお給料がもらえること、動画検査さんや動画監督さんが研修を担当してくださることなど、ゆりさんのお話と同じ部分もありましたね。ゆりさんやともさんの会社のように研修中のサポートが手厚い会社に入ることができたら、入社直後の不安な気持ちも少しは楽になりそうです。同期や先輩のアニメーターさんに積極的に話しかけることや、フリーハンドで正円を描いたり均等な幅で直線を引いたりする練習を入社前からやっておいた方がいいことなどは、アニメ会社への就職を考えている方には参考になるのではと思います。今回のインタビューはこのあたりで終了です。お二人ともありがとうございました。未来さんや動画を見ている方が将来楽しくお仕事ができるように応援してます。頑張ってください。改めてもっと自分のしたいことについて考えて、したいことを叶えられるように頑張りたいって思いました。たくさんお話を聞かせていただいて本当にありがとうございました。今回のお話はここまでです。いかがでしたか？アニメーターを目指す方の参考になれば幸いです。
アニメ会社の研修ってどんな感じ？というテーマの第3弾のインタビューはまだ続きます。次回は誰にインタビューをしていくのか、楽しみにお待ちください。また、聞いてみたシリーズの第4弾、第5弾の動画も制作中ですので、そちらもお楽しみに。いつも動画の視聴やコメントをしてくださって、ありがとうございます。新人アニメーター寮の運営費のほとんどは寄付で賄われています。新人アニメーター寮のクラウドファンディングにつきましては、動画概要欄のリンクから詳細を確認できます。ぜひご覧ください。また、動画を見ていただけるだけでも支援になりますので、他の動画もぜひよろしくお願いします。最後まで見てくださってありがとうございました。